ツ100円テストやだやだやだ、こっちの海じゃないよ。マイナス5000ポイントどんだけ間違えんの。もう一生覚える気ないでしょ。そのまんまで。はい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 、どうも、五体大満足、渡辺美里です。よいしょー。はいはい、ね、とっても一途な一条さらです。おーい、天宮翔です。よーし、よいしょー。セナです、お願いします。イオンジも言わない。名前かわいい。とっても一途、いや、三途の川をたくさん歩いてきた俺の名前は戦慄回答。あ、正解。はい、じゃあ今日の企画は GD エレメンツ学力テスト。よいしょー。学力大好き。学力しかした。25年間来てた。25年じゃないし。特別ゲストの先生がいるんで、先生に登場してもらいましょう。誰だ誰だ。じゃあ先生登場お願いします。先生いいですか。さすがに翔也は出ないか。お世界で一番面白い YUMETO です。どうも、あらら。最初はもう軽めに言っちゃっていいですか。ジャンルを教えて、ジャンルを。とりあえずじゃあ社会で言いましょう。知っとかないとちょっと日本人としてどうなんだろうっていう感じで出させていただきましょう。この企画さ、大喜利でしょ、もう。大喜利だよね。大喜利って言っても普通に答えてきます。普通にね。前総理大臣の名前を漢字で書きなさい。全なの。今変わっちゃったばっかりなんで。今え、変わった。変わったばっかり。もうそっからですか。いいですね。すでにまだ言われますよ。小泉さんいいです。俺、麻生本当にここ一週間最近解散。麻生さん総理だったわ。あ、麻生さんだよ。だって書いてください。ね、まだ男だよ。翔さんは相当頭悪いぞ。5、4、3、2、1、終了。いいですか、皆さん。なんか自信ある人からいきますか。かけるで。かけるさん、じゃあどうぞ。やばい。芸能人じゃない。かすりもしてる。え、マジでびっくりするのがすごいこと言っていいですか。山根じゃないですか。俺、田中って書いてある。あるから。お笑いポイント、10ポイント。偏差値60万の僕がいいですか。そう、無理じゃん、もう。いいですか、じゃあ、どうぞ。マイナス5000ポイント。もうこれはさっきの時間返す。これは全然ショックで、これはいない。やっぱめちゃくちゃ、なんだろう、イケてる人だと思うから、なんか人生まっとうに生きてきて、もともと漁師だしね。あ、そうそう、結構根深いイカ漁師だから、なんかそのテレビしか見ないんです、電波ないから。で、そこでやっぱ見たのがこれっす。いや、それ4代目。正解です。正解、正解です。よっしゃ。正解です。イカがないですよ。何がすごいって、このイカっていう感じだよね。聞いてください。気をかけてます。さすがに1個前は分かります。はいはいはい、お願いします。なるほど。トキトキとワニ。トキトキとワニじゃないよ。出勤する前に仕込んできた。あとは推し、三角。やられた。三角ですね。正解は菅でしょうね。簡単なやついきましょうか。じゃあピエンの上位互換を書きなさい。これはめっちゃ聞く気がする。これは結構聞きますね。上位互換で何。上位互換ですね。さっきからみんな間違えたけど大丈夫か。ここ大丈夫か。互換ってことここじゃないの。もう確認しますよ。一人珍しく縦に書いてる。あんまり見ることない。あんまり見ることない。上位交換って言葉がわからない。上位互換ですよ。どんだけ間違えんの。もう一生覚える気ないでしょ。終了。よいしょ。僕はやっぱロリロリ、ロリロリが大好きなので。はいはい。ピエン超えて、パオ。おお、正解、正解、正解。やっとまともな人。聞いたことある。ピエン超えてパオ。これは、それ上位交換の意味なの。上位互換。いや、俺いいっすか。どうぞ。ピエン交換。いや、じゃあ可愛いね。これがいい間違い解消だよ。いや、惜しい、惜しいです。愛がゆえんのピエンでやっちゃう。はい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 、確かに。ありそう、ありそう。互換、互換。いいよ、イントネーション。じゃあ行きます。イカニカ。じゃあ、なんかね、さっきはイカニカしか覚えてないやつ。皆さん行きましょう。ピエンのあれでしょ。これしかない。マモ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 。
です。もうね。国語の教科書に載っていたこの物語のタイトルを答えなさい。有名なの。有名の。これ有名ですよね。え、マジで。めちゃくちゃ有名だ。地域によるんじゃないこれ。え、だからもちもちの木とかな、わかる。うわ、そう答えるの。あ、でもちもちの木レベルで有名なの。あ、そうそうそう。分かったかも、俺。え、俺当てちゃうよ、これ。絵にヒントが書かれてますか。絵にヒント、ワイルドキャット、レストラント。レストラント。レストラント。英語だ。あ、でも、あの、絶対に一度は耳にしたことあると思いますね、皆さん。OK です。行きましょう。リュウさんから行ってみますか。あ、トップバッター行く。トップバッターを一応、まあ、絵から連想されたやつね。絵なんだ。デスチワ。デスチワはいた。しかも、死っていう字がちょっとおかしい。皆さん見てください。これ、いよいよですよ、これ。国語の教科書に出る文章系のやつ。あ、また有名。僕一番知ってるのがこれしか知らない、吹きのとう。懐かしい。まあ、しなんかエモいですね。はい、エモいやつ。エモいです。内容だけわかるんで、なんか人がこうレストランに行って、はいはい、自分がどんどん調理されていって、うん、最終的になんかうわみたいな。ホラー系の話なんですね。そうですね。食べられちゃう話ですよね。一個でも絶対習ってない。多分九州丸も習ってない。丸も習ってない。ちなみに俺九州ですよ。あ、仲良くしよう。ちょっとタイトル自信ないですけど、うちの方は絶対ない。マックマザー。あー、もうマイナスポイントすごいよ。マイナスポイント気づってるよ。同時でせーので、ドン。星の、あ、お姫ですよ。男か、お姫さん。注文の料理店じゃん。あ、料理店。あー、そうですよ。全然しない。でも、マジで注文多い料理店には吹きの塔ってメニューあります。大人気。愛知県の方言でチンチコチンとは何の意味をもたらす。チンチコチン、チンチコチン、チンチコチン。え、なんかヒントないの、こういう時とか。ああ、僕はやっぱサウナ入ってる時ですかね。ええ、やっぱサウナ入ってる時すごい、ああ、チンチコチン立ってきてるね。真面目に書こう。チンチコチン、確かにこれだってボケようがないから。5、4、3、2、1、終了になります。よいしょ。チンチコチンになってきたの。どんどんチンチコチンになってきましたね。決めてる。ちょっとチンチコチンそうな。チンチコチンってなんかチンチン出るみたいな感じで、この部屋熱いみたいな。おお、え、惜しい。惜しいんだ。正解。似たようなやつで熱い。あ、正解。多いな。熱いじゃなくて、そうなの。熱いの方なの。スープ飲んで熱いみたいな。もう違ってるんですけど、わかるんですけど。これさ、ここのサウナ始まった。でも昔はこういう銭湯がいっぱいあってさ、でもなんかまあ、風呂上がりにあるコーヒー牛乳が美味しいよね。つなげたらないな。で、ギューってしたら、チンチコチン。いきますか、サウナ君。チンチコチン、そのまま。チンチコチン、そのままで。はいはいはい。はい、まあ一番。いいですか、リエさん。どうぞ。ねぎらう。あ、え、何どうしたの。すごい。この感じの人が。ねぎらう心。聞きたくない。ねぎらう。うるさい、うるさい。これを最後にしたら、ね、間違いない。いや、でも今回でも、一番ね、パパさんになりたいの。いいですか、優勝者。何でしょう。でも、かけるさんです。よろしい。素晴らしい。悔しい。理系だ。一問一答取れてませんよ。それでは、G リュウレムス集会の小田又大生、おたるちびるべーせー。